こんにちは、グッピーこずえです。今日は地酒バー東北さんの撮影で会津若松に女子一人旅に来てるんですけども、今日ね、料理旅館タゴトっていうところに泊まるんですけど、すごいいいところなので、下には綾瀬はるかさんと安住さんのサインもあったみたいな旅館なんですけども、ちょっと今日泊まるお部屋をルームツアーしていきたいと思います。いや、もういい名前じゃないですか、青い。オープン。ちょっと待って、部屋の照明もう料理旅館の雰囲気しか出てない。入ってきて、まずこういう玄関みたいなスペースがあって、いや素敵。照明からのね、これとっても綺麗な冷蔵庫があります。なんかこういう布とかを和の雰囲気出すためにかぶせてくれてるところもなんか嬉しいですよね。ちょっと冷蔵庫の中見ます。ババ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 、え、からやん。ババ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 、あ、からや。ホテルとかによくあるビールとか刺さってるやつだと思いました。そのまま行きます。襖があって、お、なにこれ。ちょっと待って、このスペースやばい。ここになんかアメニティ系とか綺麗なバスタオル、そして浴衣、これ着て寝ます。うわ、なんかちゃんちゃんこ的なものもあります。一応ヘアブロもあって大浴場もあるって聞いたんですけど、あ、こっからは想像できない洋風のお風呂があります。で、そのまま私が一人で寝る部屋なんですけど、広い。ちょっと待って、うわ、めっちゃ広い。テレビもついてます。わお。布団もめっちゃ入ってます。っていうか、これ今日一人で泊まるけど、ほんまはいっぱいで泊まる部屋っぽいですね。これは広いわ。この障子を開けてみたら、見て、ここ雪とか積もってます。考えても素敵すぎます。でっかでかい空気清浄機があります。もう私の心まで清くなりそうな、そんなと思いきや、暖房でした。もう私の心まで清くなりそうな。そのままこう来て、寝た箱は、はごは、寝た箱はご、あ、寝た箱はご遠慮ください。はい、タバコすいません。急に壺、急に壺、急に掛け軸。え、すごい、なんか会津ポンチサクサクバターせんべい、ゆべし、これ大好き。くるみゆべしかな、これ大好き。ゆべしとごぼう茶、黒胡椒入り、へえ、女子が好きなばっかり。超素敵な風情あふれる料理旅館タゴトの今日泊まるお部屋ルームツアーでした。では今からちょっとお風呂に入って料理を堪能したいと思います。それはまた違う動画でやりますので、よかったらそちらも見てください。バイバーイ。